お疲れ様です。はい、お疲れ様でした。今季2度目の総合優勝。もうね、怪我してから足を痛めてからもう苦しいレースが2戦続きましたけど、もう嬉しいです。はい、すごかったですね。やっぱ世界戦に前参戦した頃の走りのような。そうですね、ちょっとサンドコースあっちで結構特訓してたんで、それの気持ち、ヒート1ね、傭兵に負けたからちょっと切り替えて、気持ちを切り替えて前に持ってったらヒート2のいい走りができました。最後まで本当に垂れない走りだったんですけど、はい、なんか意識したこととかありましたか？いや、もう無我夢中で最初からガンガン行って、まあ、まだまだ若いもんには負けないことを証明できたから良かったです。
髪型がちょっと伸びちゃったんですけども、はい、あの普通になりました。あの義理の母親に怒られたんです、はい、あの直しました。そうなんですね、はい、あの次も得意の藤沢ですけども、ね、どうですかね。あの藤沢はまあすごいに続いて、地元なんでね、子供の頃から走ってるんでいつも成績もいいし、まあ、この調子で、勝ちを狙います。なんかファンに最後一言ありますか。はい、35歳おじさんですけど、熱い声援よろしくお願いします。